どうも、こんばんは、エヌムです。今回は、降り立つ最悪、この前やったんですけど、先日当てた SSR プラスのウィさんをリーダーにして、サブには週末ですね。ウィさんのリーダースキルが、特等、準特等がいるときに、自分が上がるんだったっけな、これ。あ、そうですね、自身の体力と攻撃力がプラス60されるので、連れてきてます。まあフレンドはいらないでしょう、多分多分ね。イグゾ、まあ、タルヒを持たせてますね。週末の方にはイグザです。まあ、イグザ使うとね、ラストがちょっとあっさり終わりすぎてしまうんじゃないかなって思うんですけど、タルヒ初めて使うけど、これ範囲なのか。壁役してえな。とりあえずこいつからやるかって、そんな食らわね。やっぱフレンド連れてこないと火力が心もとないな。あの UR のインフレが進みすぎたから、あえてフレンドを連れてこないっていう戦い方の方がちょうど合ってるような気がする。何やってんのこいつ一人で。 SR アヤトも使ってやろうかな。なんかどうにかして SR アヤトを活躍させようかなと思ってみたりしてるんですけど、あ、やっぱそれだと UR をリーダーにしないと いけないっすよね。スキルコスト短縮？あいつだよな。違うのか？俺なのか？確か次のフロアがタタラと、ノロだったから。こいつ死ぬかな？もうちょいスキル貯めてから行こうと思ったけど。始めよう。どうしようどうしよう。わっ、ギリ死ななかった。つかやっぱあれですよね、火曜日のアップデがないとなんか日課じゃないけどさ、いつもこの習慣になってたことがなくなると暇ですよね。まあ更新がないから暇なのかな。やることはクエストはいっぱいあるんですが、どっかでイグザ使っとくか。未だになんかイグザの使い勝手分かってないっていうね。これはラスト使うか。これでもマーカーついてんでしょ？ついてないのかな？いや、ついてるはず。結局、タタラも重蔵も当てれないまま、ブルカル終わってしまいそうなんだが。さあ、始めよう。あ、そうか。溜まってねえんだ、まず。イグザがよ。そこで。ノロ。負傷。これ最後の袋で死ぬんじゃないかな。ウィさん、ウィさんをそこまで活躍させないような気がする。タルヒってさ、こんな短かったか。俺もっと長いイメージだったんやけど、普通に貫通やと思っとったしな。次はないぞ。なんか最近は復刻のイベントばっか消化する動画になっちゃってるけど、やることがないんだよねやっぱな。どうしようかなって考えてるんですが、なんかないかな、ネタが。
インボークのさ、インボークの話なんだけど、インボーク全然宣伝してなくね、公式っていう話。じゃもっとしたらいいのにさ、公式サイトのなんか事前登録者12800人だっけな、今。それから更新進んでないんだが、絶対もっと言っとるやろ。あ、もう何週間経つんだよ、あれ。3ぐらい経つだろうよ。更新してないのか、それともそこで登録者、俺ね、インボークのあれなんだよね、リインボークっていうタグで調べるとさ、事前登録した時にツイートされるあれ、あ、毎日よ、一応してる人はいるから、なんかもどれぐらいのあれで解放されるか分かんないよな。次がなんかその今1万2000何歩だから3万とか5万で行くのかさ、分かんねえし。そろそろ亡きより別のもんが見たい。さあ始めよう。かっこいい。コナミ。あ、結構こいつ硬えな。あれ、前、あ、前イグザで倒したのか俺。今回もイグザで倒すか。結局これ死ぬかな、これで。あー、でも有利属性だから死ぬか。えい。自分も入ってね。あれ、よっと。あ、やっぱこれイグザがニョキニョキするとこ見えねえな。これウィさん使ったのになんか全然ウィさん活躍しなかったじゃん。週末連れてきたの間違いだったか。まあいいや。かっこいい。え、これって SR の時のさ、ウィさんとこの SSR プラスのウィさんのグラってちょっと違う。そんなことないよな。まあ次もウィさん使いますわ。はい、お疲れ様でした。